試合全体振り返っていただいてもいいですか。いやそうですね、まあ、入りからやっぱり相手も勢いを持ってきたというところで、自分たちも、ね、守備のところでなかなかはめれずに、まあ、ちょっとやり方も変えながらやって、まず気味にやりましたけど、まあ、最低でも引き分けないといけない試合だったかなと思います、ね。前半の途中で3バックに変えたと思うんですけども、そこら辺の指示というか、プランとしては、試合前からあったものでした。そうですね、まあ、その守備のところではまなかったら、ちょっと3枚気味にやるっていうのは、ある程度、あの試合前から、はい、イメージはできてました。まあ、コスタリカの守備が硬いっていうのは多分分かっていたとは思うんですけども、チームとしてどういう狙いを持って崩しに行こうっていうのはあったんですか。まあ、やっぱりうまくサイドのところで使いたかったっていうところと、まあ、あと相手にもそのボールを持たせるっていうのはそんなになんか問題ないというか、しっかり守って逆にうちがカウンター狙うようなあのゲーム展開にも、もうイメージはしながら やってましたけど、はい、次のスペイン戦に向けて一言お願いします。まあ、とにかく勝ち点3取りに行きたいと思いますし、まあ、まだねグループステージ突破の可能性があるんで、最後までチームとして戦って頑張っていきたいと思います。お疲れ様でした。ありがとうございます。